リアにフェスの対戦動画だよ。今回もマシュマロンが大活躍するよ。だってマシュマロンは最強だからねー。相手は2枚伏せてターンエンド。モリンフェンのターン。マシュマロンヒーター。もちろんやることは一つ。マシュマロンを伏せてターンエンド。さあ、この最強の布陣を突破できるかな？なんでモリンフェンが自信満々かって？だってマシュマロンは戦闘破壊されないんだぜー。え、融合だって？はあ。相手のデッキ楽園ティアラかよー。マシュマロン死んだ。デッキパワーが違いすぎるって、お前ら最新カードだろ。ほらゴチ融合とか始めちゃってるし、マシュマロン出たの20年前だからなぁ。闇属性足す融合モンスターでドラゴスタペリア。素材のドラマプルギアが自己蘇生。あ。マシュマロンを殴ったので1000ダメージ。何？捕食カウンターを置いて効果無効だと。残念、発動する効果じゃないから無効にならないのさ。はぁー。マシュマロンに超融合なんて使うなよー。マシュマロンだぞー。マシュマロンが強制徴収ドラゴンになっちゃった。何かするたびにライフを600払います。じゃあ拮抗させようね。拮抗勝負で相手は1枚残して裏側除外。ああ、マシュマロン突破しちゃうから。しかし盤面には厄介なドラゴスタペ怪獣ドーン。行け、ちっちゃいデキレアラー。自爆特攻だー。3000戦闘ダメージを食らったのでヘルテンペスト発動。お互いのデッキ墓地のモンスターを全除外するは。手札0枚、デッキ墓地のモンスター0枚。ここから入れる保険はないね。さすがのティアラも除外されたら融合できない。除外から帰還させるルベリオンも出せない。超融合を使ったのが間違いだったな。これがマシュマロンとヘルテンの友情コンボだー。危なーい。怪獣は返してもらおうね。さあ、お互いにモンスターが尽きたので何もできません。虚無のデュエルへようこそ。しかしモリンフェンのデッキは残り17枚、相手は残り12枚。どっちの勝ちかは明白だな。おとなしく国へ帰るんだな。まあどっちにしろデッキ切れ対策で執念の剣が入ってるんだけどね。これぞまさに完封勝利。まるで悪魔のような勝ち筋。楽しいイベントでパワー勝つ勝った報いだと思え。残りのターンは相手のデッキ構築を見て時間を潰しましょう。おい待て、ティアラと楽園をフル投入どころか、デスフェにまで入れてる構築じゃんかよー。じゃあアナコンダも絶対に入ってるでしょ。あとミラジェードも入ってるね。融合樹印生物も見えたからカレードハートもほぼ確定。メールーだって来月から禁止だし、パワー勝め放題じゃねえか。こっちはマシュマロン3積みだぞー。そして手札誘発は DD クロー2枚。ああ、逆に除外されちゃったよ。因果応報だね。とか言ってる間に相手の心が折れてサレンダー。リアルマインドクラッシュ。ちなみにこれがデッキレシピ。絶対に戦いたくない悪魔のデッキ。地獄のヘルテンマシュマロン。勝ち筋が相手のデッキ切れかサレンダーという、完全に人の心を失ったデッキ。さらに相手の構築次第ではマシュマロン1枚で済む。レギュレーションが限定されてるフェスならではだね。エクストラは適当に詰めたけど一度も使わなかった。みんなも悪魔に魂を売って、相手のデッキと心を破壊してやろうでー。なお成功率は低い。チャンネル登録、高評価をしてくれないと、デッキのラドリーが全員除外されちゃうよ。かわいそうだよ。